当に乾杯です。今日はですね、お家で結構作って持ってきたから楽できます。楽。コールスロー見てる？あ、見えてる。側面がね。うん。天ぷら。うん。ポテサラ。うん。です。です。楽。コールスポテサラ。朝作った。お腹空いてたから美味しい。うん。やっぱ玉ねぎがあった方がうまいな。だよね。うん。しかもちょっと辛みのある玉ねぎ。コールスローうま。適当に。いいね。うん。フォーマル必要です。いただきます。いただきます。冷めてても美味しいね。うまい。春菊ってすごい。すごい野菜がいっぱいで、キャンプとは思えないぐらい。うまっ。さあ美味しいな。すっかりハマったね。うん。やっぱ酒飲むようになったから。うん。変わったね。速攻作れるもん。うん。このじゃがいも買う時から美味しそうだなって思ったんだよね。なんか北海道のやつ。カルビーって書いてポテチになるためのじゃがいも。た。じゃーん。先週のお気に入りです。ハンバーグを置いていきます。サイズ感がいい。アルミホイルで蓋をします。オリーブのニンニクの匂いがしてなんか焦げ目ついちゃって。ほんと。どうぞ。あ、でもそれだっていいんだよ。そう置いてみちゃうか。こんな感じ。あ、結構火強いかもね。あー、美味しそう。これだけでも美味しいんだけど、周りに入れます。今焚き火で焼いたんだ。お、ワイちゃんにか。じゃーん。うまいよ。あと、これも黒で。私こっちが肉の福島屋上スパイス木屋上スパイス木って書いて切ってない。あああ、そういうことか。屋上スパイス喜ぶ。喜ぶと書いてるからかけます。いいぐらいいっちゃい。思ってる5倍かけました。完成です。じゃーん。浜浜の里特製浜ハンバーグ。いただきます。ああ。肉汁の
オーバーフロー。うまっ。うまっ。うまい。めっちゃうまい。かよの手作りハンバーグ。嘘つくな。キレとつく。いただきます。あー、スパイシーな匂いが。いいですね。おいしい。ちゃんとスースーしないから。やったよ。トマトこんなちっちゃくなった。水分めっちゃ出た。これでなんかキノコとかで食べたらうまそうだ。キノコでしょ。なんかピーマンもいるよ。余り汁で炒めるし。マジうめえ。やつでしょ。トマト激熱。熱いのにうまい。熱いけどうまい。みんなもやっこの油ずっと永遠に続くよ。全上する旨味。バチバチ。うまい。そうだ。何もつけてなくてうまい。バッチリうまい。ウインナーって美味しいよね。俺の脳みそが死んでるから。じゃあ貴重な死んでるシノン先お届けできない。生だね。じゃあハンバーグのアップいっぱい撮った。そんなに飲んだの？飲んだよ。たっぷり飲んだ。しこたま飲んだよ。